ここからの時間は仙台スイートジャズユニットの皆さんの登場です。結成15年でより多くの方々が楽しくくつろげる広い意味でのジャズを研究しているグループです。それでは仙台スイートジャズユニットの皆さんです。どうぞよろしくお願いします。それでは第1曲目、今年はねパリのオリンピックですので、オリンピック、パラリンピックですのでね、1曲目はシャンソンの曲から一つをお送りいたします。
次の曲参りますけどね。
次の曲はダイナという曲をやりたいと思うんですが、ダイナっていうと なんだいなっていう感じになりますけどね。これはれっきとしたジャズのナンバーで、ビン・クロスビーなんか歌ってますよね。シナトラももちろん歌ってますけど、日本でも歌ってました。日本で歌ったのは、誰ですかね、ディック・ミネなんていうのは知らないですね。みんなに誰もうなずいてないですけどね。ディック・ミネっていう人が歌ったんですが、もう一人いました。すごい昭和の大爆笑王と言われた人なんですね。その人の名前は榎本健一という人でございますね。知ってる方少ないですね。やっぱりね、榎本健って言いましたね。でその人がまたふざけた歌を歌いまして、ダイナ、その榎本健の、まあ、なんて言いますか、榎本健のような歌い方でやりたいなと思ってるんですね。歌詞がちょっとね、昔ですからちょっと合わなかったり、放送禁止用語が入ったりなんかしてますから、ちょっと歌詞を変えますからね。そんなことでダイナをお送りいたします。我々の、コンセプトはそんな感じでやっております。
私が一応ステージネームルイ伊藤と申しますのでよろしくお願いします。ピアノは渡辺綾子でございます。でベースが、柴田義史でございます。ドラムスは高橋君でございます。そしてギターが高見良三という、もうこれは仙台ではなかなか望めないメンバーですよね。私を除いてはねそういうことでございますのでよろしくお願いします。次は私ルイと名乗ってるのはもちろんルイ・アームストロングが大好きでございますのでね、アームストロングの曲を1曲、お送りしたいと思います。有名な曲です。マック・ザ・ナイフです。
気まぐれという歌がございますので、この歌をお送りしたいと思います。マリア、マリア。マリアも気まぐれでございます。果たして出てくるかどうかちょっと心配しましたけど。出てきました。それでは一緒にルイ伊藤と歌わせていただきます。最後の曲です。I got a mortgage.
together. See you like the green grass under the shoe.終わったらよろしいです。終わったら終わったりたいんですけどね。